素敵な紹介いただきまして、大島田と申します。よろしくお願いします。はい、でこれが相棒の8ミリカメラです。はい、僕の仕事はですね、動画作ることです。映像とか作っています。そして大学とかで1年生に映像作りの授業をやっています。なんか映像、なんかね、制作理論ベーシック1、火曜日やっています。はい、ちなみに、この中で早速もう自分を動画撮る経験があったとか、編集してますとか、SNS でアップしたことある人っていますか？趣味で。なかなかいます。じゃあ逆に、そういった映像作りに興味があるけど、なんか難しそうで分かんないやって人いますか？同じぐらいの数ですね。はい。今日のプレゼンで僕が実際に使っているその編集とかその映像を作る理論の2つのポイントを紹介しますので、このプレゼン終わった後にぜひそれをちょっと使ってみて素敵な映像が作れたらいいかなと思いますので、最後までよろしくお願いします。はい。おっしゃったみたいに僕は先生やっています。毎年生徒さんから「先生、僕ね、なんかかっこいい映像撮りたいんですよ。どうすればいいんですか?」って毎回聞かれるんですよ。かっこいい映像とは何だろうって。いろいろ考えてみますと、その俳優とか女優がかっこいいとか、アクションが素敵だとか、編集がもう半端ないとか、音楽かっこいいとかっていろんなパラメータがあるんですよね、かっこいいっていう。でも実際そのかっこいいパラメーターは人それぞれなんですよね、その感じ方が。だから実際何がかっこいいのかっていうのはもう俺は分かんない。分かったら素晴らしいです。俺その秘密が欲しいんです。で、ある日、暇ないからテントやるから出てくれって言って、そうなんですかってなったんですけど、テーマがね、センスなんですよ、センス。センスのある動画の作り方が来たら、もうなんか同じ匂いするな。かっこいい動画のセンス。どうやってこれ説明すればいいんだろうかってものすごい悩みました。じゃあ逆にセンスっていうのは、カタカナ語だけど、日本語で一番近い言葉だったら、なんだろうと思ったら、魅力的なっていうのが一番近いかなと思うんですよ。魅力的な映像。魅力的な映像の、メリットとしては、ついつい最後まで見てしまうのが魅力的な映像。反対だとつまらない映像です。つまらない映像はもう最初見たらつまんねえと思ったらすぐ次の映像へバッてスキップしてしまうっていうことなので、だったらその魅力的な映像の作り方をちょっと教えてみようかなと思います。魅力的な映像は最後まで見ます。そしてなぜか知らないけど、ついついもう一回見てしまうような魅力的な映像なのがセンスのある映像かなと思います。で、昔はテレビだったんですけど、今はそのインターネットとかそれで映像配信のおかげでもう映像がね、もう鬼のようになります。もうビデオコンテンツです。毎日 YouTube とかでもう何百万個の映像がアップされて、もうさるほど映像があるんですよね、この時代の中で。で、たくさん映像があるその結果としては、今の若者の集中力がすごい下がるわけですよ。ある調査で出た数字だけど、大体の若者が一つの映像を我慢して見るのは大体10秒なんですよ。最初の10秒見てつまんねえと思ったらすぐスキップするわけなんですよね。だから僕たちがその映像を作るときに最初の10秒が命なんですよ。その10秒見てもらったら、半分ぐらいまで見てようかっていう気持ちがあって、半分まで見て面白かったら最後まで見てしまうっていう、理論があるそうです。とかアメリカの研究で。なので、その最初の10秒、どれだけキャッチにできるかっていうのがものすごい大事です。でもちろん、仕事とかでものすごいその専門的な動画、難しそうなテーマの動画を作るときもありますけれども、その動画をうまく入り込ませれば、そのテーマに興味ない人もついて最後まで見てしまうということが起こります。その10秒です。まず一つの僕の大事なポイントとしては、今のことを全部忘れて、結構映画の学校とかで教わるものなんですけど、かっこいい、バランスのいい映像とは何だろうっていうのがこの6個のポイントになります。最初がスクリプト、要はシナリオです。コンセプト。2番目がキャラクター、要は出てくる女優と俳優。もしなければ、例えばドキュメンタリーだったらそのサブジェクト、もし CM だったらそのプロダクトとかですね。で、3番目がアクティング、演技力とかその演出のことです。4番目がタイミング、それは編集です。5番目が音、喋ってる時の音とか BGM とかってそういうことを音とかします。で、最後がビジュアルです。ビジュアルはもうカメラのアングルとか素敵な絵とか解像度とかそっちを指します。
でこっちの6個のポイントが全てバランスよくいったら自動的に、見れる動画になるわけなんですよね。プロとアマチュアの差が出るわけです。例えばですね、素敵なシナリオで演技もそこそこいいんだけど音がめちゃくちゃ悪い動画だったらすごい残念な気がします。逆に音と映像にこだわってるけどなんか知らないけど演技がめちゃくちゃ高い、そういうんだったらもうバランスがスッとずれるわけなんですよ。なので全てのポイントをマックスで上げるんじゃなくて、ある程度のバランス、例えば50点、50点、50点、30点、30点っていうレベルまで持っていけば自動的にいい感じになるわけなんですよね。その6つのポイントがまず1つのキーなんです。バランスを保つことなんです。で、今から1つの実践、僕が実際やった仕事の1つなんですけど、あるクライアントからじゃあ車のイベントやるからその映像を撮ってくれって言われたんですよ。僕が撮る前は車の映像を専門にしたそういった会社が作ったわけなんですね、そういう映像。なので、いきなり動画が始まるといきなり車のレースが始まったりとかね、すごくオタクチックな映像でものすごくコアなんですけど、しかもこれが5分ぐらい結構長いんですよ。でそういう映像は車のファンとかマニアとかだったらすごい喜ぶ映像だけど、逆に車に興味ない人は最初見て、ああそう車だ、ふんって終わってしまって別にね、なんとも思わないわけなんですよ、最悪なパターンで。でも逆にイベントやってる側は目的としてはこの動画を通して来年もっと人来てほしい、逆にこの車に興味がなかった人たちもぜひ興味持ってほしいっていうのが願いなんですよね。それでも受けました。じゃあやってみましょう。でこれが僕が動画、企画作るときどうしようかなと思うときにある、ルールなんですよ。まず最初オープニングを広くしてなるべくいろんな人を引き込ませる。そして真ん中のコンテンツを書いて出口ポンって作るわけなんですよね。結構動画とか撮ってしまうと真ん中のメインのコンテンツだけ切り取られてしまってイントロとか締めを考えない人多いんですよ。やっぱりイベント映像だったらもうメインのイベント始まるけどそのオープニングとエンディングを全く考えてない人が結構あったんですよ。例えばテッドの動画だったら、このメインのこの喋ってるプレゼンがここだけどどうやって始まるか、いきなりプレゼンから始まるか、どこ出すかっていうのでそこまで考えてないと思うんですよ。でこの入り口の作り方なんですけれどもポイントもいろいろあります。イントロは、結構ストーリーテリングとかでもよく言われるんですけど4つの W なんです。where, what, who, why どこで何が誰がどうしてやるっていうことなんです。例えばさっきの車のレースです。それは、その当時、富士スピードウェイ静岡でやってましたよね。なので始まりをちょっと考えてみてください。ちょっと妄想タイム。静岡なのでまず風景から始まります。どこじゃあ富士山が見えます、自然が見えます。それでサーキットの入り口とエントランスが見えます。そうして何が起こっている、レースのイベントだ、だからそのイベントのフライヤーとか会場に入るお客さんとかいろんな出てる出し物とかが映ります。そして誰、そうしたら企業のロゴとかの旗とかポップとかステッカーとか T シャツ着てる絵を描いて、なるほどこのメーカーさんやってるなんだっていう指標がつきます。そして Why なんでっていうことだったらもしかしたら新しい車のモデルの宣伝とか何かの感謝祭とかっていうことをアピールしてちょっとどんどん引き入るわけなんですよ。そうすれば真ん中のレースに興味なくても結構素敵な場所だなとか子供連れてっても平気だなとか今度行ってみたいなという力をどんどん寄せるわけなんですよね。でここが真ん中のメインのレースというかそのイベントの絵で最後がそのインフルエンス、このイベントをやったきっかけ、要はみんなハッピーとか子供がね車に興味持ってくれたとか家族がみんな楽しそうな感じだとかっていう結果出したら社会貢献になるわけです。そうすれば来年も来てもらいたいっていう気持ちが沈んでるわけなんですよ。で実際作った場合は3分ぐらいでだったんですけどこのメインのレースはほんの30秒だったんですよ。どっちかというとその会場の雰囲気レース以外のものに集中してその結果をバーって出した映像を作った結果その映像は去年の動画より再生回数が20倍ぐらいでものすごいファンの間とそうでも人たちに人気があったわけなんですよ。でこういった映像作りがいいかなと思います。そしてもう一つよく言われるのがじゃあいい動画作るには絶対いいカメラが必要じゃないか。動画撮る人は結構でっかいああいう感じのを持って撮るっていうすごいイメージがあるわけなんですよね。メーカーさんに行くと何かやればいいのかって結構言われますけれどもでも実は今の時代そうではありません。そうではありません。なぜなら皆さんもう自分のポケットの中にものすごい強力なカメラを絶対持ってるはずなんです。そうです。これです。スマートフォンです。よくスティーブ・ジョブズ言いますね。新しい iPhone が出た時に This is the great iPhone ever とか Amazing product とか言いますけれどもそうなんです。
もうスマートフォンは通信とかインターネットの機能はもう限界を超えていますので、毎年毎年新しいモデルが出るたびに買わせるようにはどうしようかと言いますと、毎回カメラの性能だけアップするわけなんですよ。そうすると宣伝とか見ますと iPhone で撮影しましたとか、サムソンのギャラクシーで撮りましたというものをアピールしてカメラにすごい力を入れてるわけなんですよ。実際そうなんです。今のスマートフォンは下手すれば2年前の一番いいハンディカムのクオリティを超えてます。ものすごい綺麗です。下手すれば iPhone が綺麗っていうのが結構あるわけなんですよ。でも逆に iPhone で撮ろうと思うと、こういう感じでピッて撮るわけなんですけど、結構限界感じますよね。絵は撮れますけど、これ以上何もできないという。逆にそれをもう一歩踏み出すためにこういったサポートできるアプリをいろいろ存在します。要はフルオートのカメラをそれをバリアを壊して普通のカメラに全部マニュアルでコントロールできるような機能を出すソフトがあります。例えば、シャッタースピードとか絞りとかちょっと専門的ですけど、そういったカメラの力を 100% 出すアプリがあります。そしてこの形がちょっとね持ちにくい人もあるんだったら、それをちょっとサポートするギアもいろんなメーカーから出しています。一番有名なのがこういった感じですよね。スマートフォンがガシャンとついて、ちょっとぶっついたみたいなアームになって、それから魚眼とかズームレンズをカチャカチャつけて、こんな感じで意外と持ちやすくなってしまうっていうのが相当人気です。電気屋さんとか行けばもう結構数として増えています。そしてこのスマートフォンの弱点といわれる音が悪いとか、あんまりねプレイヤーに弱いっていう部分はこういったギアの上にマイクとかつけたりとかつけたりよくわからないものになってしまいますけど、これどんどんパワーすることができます。これ本当に iPhone なの？そう iPhone です。で実際これがねものすごい使えるんですよ。でどれだけ使えますかと言いますと、今実際普通のねインタビューとかロケ、テレビ局、実際 BBC も中国スイス出身なんですけど、うちの地元のテレビ局はもう現場への動画は全部 iPhone6 プラスになったわけなんですよ。使えるじゃんってなって。重いカメラ持ってかなくても記者がこれみたいに作って、はい、行きます、現場から中継します、ピッで全然いけるわけなんです。それぐらいまで進化したのがスマートフォンです。で、このスマートフォンのレジェンドをバーンと爆発したのが去年の出来事で、これがちょっと映画なんですけど、知ってますか？ジェリーっていう映画。去年の、サンデンスというアメリカで最も大きい、インディーズ映画のフェスティバル、ショーなんですけど、これで1位だったんですよ。なんか、30分ぐらいのショートムービー。でこのショートムービーの、一番のすごい点は、撮影がね、iPhone4 なんです。これがその現場です。監督さん、カメラマンの人とスタビライザーと女優2人。とてもハリウッド映画の撮影とか現場とかは全然違いますよね。でっかいカメラとかスタッフと50人ぐらい笑われて、ライティングとかそういうの一切なく、もう iPhone だけで撮ってしまう。それが使えるよって世の中にも証明してしまったわけだったら、今はもう映像だったらすぐにも iPhone でもいけるんじゃんっていうのがすぐあります。ですので、簡単にバッてまとめますと、本当だったらね、僕だって90分ぐらいバッて喋るんですけど、10分しかないんで、時間かかりますけど、最初に出した6つのポイントのバランス、要はいいシナリオ、いい主人公といい音といい編集といいビジュアルのバランス、そして自分のニーズに合った機材、これが大事です。いいカメラ買ったからいい絵が撮れるってそんなわけはないです。綺麗な絵は撮れるけど、綺麗な絵でつまんないのを撮ってしまったら自分的につまんない、つまんない動画になってくるんですよね。でつまんない動画は最初の10秒でパンと切られるわけなので、あんまりそういったバズとか人気とか出る動画にはなりにくいわけなんですよ。なのでコンテンツとビジュアルの差です。ちょっと追加しますと、これが一番日本でよくわかるものなんです。日本は職人の国です。細かいことが大好きです。で日本の動画はNHK とかそうなんですけど、すごい綺麗な絵にこだわるんですけど、コンテンツが残念ながらつまらない、すごいつまらないです。ただ綺麗な富士山とか綺麗な風景撮るのすごい得意だけど、そうとなってしまうんですよ。逆に海外のドキュメンタリーとかそういうのを見ますと、多少ね絵がブレてるとかピントがずれてもどうでもいいんですよ。中身が面白いから。だからコンテンツの方に力が入れるわけですよね。そういうことなんです。3つのポイントと、そしてコンテンツ、ビジュアルよりコンテンツにちょっと力を入れるバランス。これが僕の今回のメッセージです。もしこれに興味持って、この2つの簡単なルールを使えば、もしかしたら皆さん明日からYouTube とか SNS とかでものすごいテクニック上がる動画が作れるかなと思いますので、ぜひチャレンジしてみてください。で、本当はここで終わろうかなと思いましたんですけど、すごい、ね、今までずっと動画の話ばっかしたから動画で出ちゃう。ものすごい言わせて、じゃあもう昨日と今日合わせて
テッドの動画作れてたんですよ。だからね、もうさっきから後ろでチラチラカメラでそこで編集してたんですけど、なんかできたんですけど、要は最初の入り口になる、じゃあもしテッドの動画があったら、そのイントロを作ってみました。30秒だけですけど、よければ見てください。できてこやめです。そのわけで、じゃあ僕のプレゼンは以上で終了しますので、ありがとうございます。